キモンがいるのかよ。オーグルよかでっけえぞ。流体だけならばともかく、私の防壁ではあんな巨大な物体は止められません。くそ、このままじゃ押し切られる。ダメ、いけない、それ以上戦っては。やべえ、このままじゃ。ガッツさん、やべえ、出しまった。あれではまた傷が。私が引き戻します。激強、人間離れしてな。けどえげつねえ戦いっぷりだな。伝説によれば、狂戦士と呼ばれる者は味方にとっても恐怖の対象だったそうです。近くにあるものは全て敵味方問わず切り伏せたからだと伝えられています。まさかガッツがそれだって言うんじゃ。黒く見える闇の海原から俺を深い水底に引き寄せる、うなるようなトドロキ。敵は倒しましたけれど、こちらのことが分かってない。フー、皆さん下がって。おい、まだかよシールケ。正気か。ざまあね、結局あいつの言った通りかよ。そうやって自分の中だけでまとまっているとひねた大人になっちゃいますでしょ。そうだったな。そうだぜ。なんだか知んねえけど、こいつの魔法がありゃ正気に戻れんだろ。だったらいいじゃん。あなたはことの重大さが分かっているのですか。一歩間違えばガッツさんの命に関わる。んなのいつものことじゃんよ。やばい目にあったかもしんねえけど、俺らが生きてんもその甲冑のおかげだろ。私もそう思います。今はできたことに純粋に喜ぶべきです。危ないのは承知の上ですし、こうして全員生き残れたのですから。たく、女子供に寄ってたがって慰められちまうとは立つねえな。ま、今回はそういうことにしておくか。あとほんのわずかで俺は